ください。これが現在の状況だ。エルシオールの現在位置はここだ。敵艦隊の配置はこうなっている。タクト、どうする？直撃は避けましたが、クロノブレイクキャノンによる被害の報告が上がっています。先ほどの戦闘で受けた損傷の応急処置も終わっていませんので、 50% ぐらいの耐久力と考えてください。バインのやつ。もう一度作戦内容を確認するか。了解。こんなところで負けてたまるか。何が何でも生き延びて、そして彼女のところへ帰るんだ。みんな頼むぞ。まだまだ戦えます。タクトさん、指揮をお願いしますね。みんなでここを突破しましょう。白き月へ帰りましょう。タクトさんの大切な人が待ってます。攻撃に移ります。タクトさん、何でもご命令ください。必ずお役に立ってみせます。そんな攻撃当たるもんですか。沈黙。敵を確認。包囲網の突破は私たちにお任せください。当たった。よし、次行くわよ。攻撃回避されました。攻撃に成功しました。敵を倒しましたよ。さあ行くわよ。やっつけちゃうから。回避されました。攻撃に成功したよ。敵が止まって見えるね。次は当てます。敵に回避されました。ハーベスター、攻撃成功。ミントさんはもうきっと目を覚ましているはずです。かわされたか。次は外さないよ。あ、しまった。直撃だ。攻撃回避されました。目標確認。こんな包囲網なんてさっさと抜けて。攻撃を開始。白き月へ帰るよ。攻撃に成功したよ。敵が止まって見えるね。シャープシューター、目標を撃破しました。4番ミントも今頃目を覚まして、タクトを待ってるかもしれないよ。こちらハーベスター、
攻撃を開始します。当たったか。さあ次。バインに逃げられたのは悔しいね。次に会ったら容赦しないよ。ルシャーティだけは救えないかね。とても見ていられなかったよ。敵の攻撃も大したことないの。攻撃をかわすなんて。タクト、エルシオールはまだ踏ん張れてるかい？タクト、見てなさいよ、私の華麗な攻撃を。当たったか。さあ次行くよ。でも、なんとかしてルシャーティさんは助けてあげられないかな。の弾幕をかわした。敵ながらやるね。タクトさん、何が何でも包囲網を突破してみせます。ハイヤーズ司令、ダメージが深刻になってきました。よし、回避した。だんだん敵のパターンが読めてきたよ。オッケー、任せといて。よし、来た。タクト、任務了解。あ、被弾しました。了解、行動を開始します。敵の攻撃かわせました。すごいでしょ、タクトさん。攻撃に成功しました。この調子で頑張ります。白き月へ帰りましょう。タクトさんの大切な人が待ってます。ハッピートリガー、目標の攻撃に成功した。少し被弾したわ、でもこれぐらい平気よ。ハーベスター、了解。よし、来た。タクト、敵発見、行くわよ、カンフーファイター。了解、これより命令を遂行します。オッケー、任せといて。タクトさん、攻撃が成功しました。命中です。この調子で頑張ります。ハーベスター、攻撃開始。かわされた。でも、次こそは。タクトさん、攻撃を回避できました。だが、次は外さないよ。絶対許さないわ。人は物じゃない。代わりなんてない。当たったか。さあ、次行くよ。了解しました。了解。全装備、フルチャージ完了。いつでもぶちかませるよ。攻撃に成功したよ。敵が止まって見えるね。ハーベスト。やった。攻撃成功。ストライクバースト。そんな攻撃当たるもんですか。あの攻撃、そろそろエネルギーの補給が必要そうだよ。タクト、
エルシオールはまだ踏ん張れてるかい？ハーベスター、目標からの攻撃をかわしました。敵を発見しました。これより攻撃に向かいます。了解。必ずご命令を遂行します。ハッピートリガー、目標の攻撃に成功した。シャープシューター攻撃成功。よし来た、タクト。あの攻撃をかわすか。ちっとは楽しめそうだ。ボルテージ最高潮。オッケー、任せといて。着弾を確認。攻撃成功です。助かったよ、タクト。今度は私が助ける番だ。タクトさん、攻撃が成功し、そう、今の攻撃をかわすなんて。攻撃をかわしました。ダメージはありません。攻撃に成功しました。そんな攻撃当たるもんですか。目標を確認しました。攻撃に移ります。了解、あんたを信じるよ。敵の攻撃かわせました。すごいでしょ、タクトさん。いい加減に補給させてよ。このままじゃヤバいわ。タクトさん、攻撃を回避できました。わかったわ、タクト。いい加減に補給させてよ。このままじゃヤバいわ。やったわよ、タクト。敵を撃ち落としたわ。エネルギーが半分か。でもまだ戦えます。攻撃に成功したよ。敵が止まって見えるね。了解です、タクトさん。当たったか。さあ次行くよ。命中です。この調子で頑張ります。次は外さないよ。かわされた。でも次なんか乗ってきました。今なら何でもできそうです。タクトさん、攻撃を回避できました。これでもう怖いものなしよ。私だけじゃなくて他のみんなも見てあげてくださいね。わかったわ、タクト。攻撃を回避。了解。必ずご命令を遂行します。ハーベスター、攻撃開始。攻撃に成功しました。目標、沈黙。着弾を今のは聞いたようです。やりました。エルシャディを探すことはできないのかしら。あんなのひどすぎる。覚えときなさい、バイン。次に会ったらケチョンケチョンよ。よーし、復活。これでもう怖いものなしよ。ハーベスター、機能回復。感謝します、タクトさん。敵を発見。そちらへ向かいます。よっしゃ、任せときな。了解。行動を開始します。了解です、タクトさん。攻撃に成功したよ。敵が止まって見えるね。よし、かわした。狙いが単純なんだよ。よし、回避した。
だんだん敵のパターンが読めてきたよ。了解。これより命令を遂行します。ヴァインに逃げられたのは悔しいわね。攻撃命中です。ハーベスター、攻撃成功。攻撃に成功しました。命中です。この調子で頑張ります。今のできることならロシアティさんを助けたいです。撃墜したわ。私の敵じゃないわね。目標を捉えた。これからそっちに向かうわ。人に代わりなどいません。みんな大切です。かわされたが次は外さないよ。人の心はワインさんが言うように簡単ではないはずです。タクトさん、攻撃かわされました。もう一回チャレンジします。私たちの信じる者の強さを証明するためにも負けられません。着弾を確認。攻撃成功です。し、狙いはそれだよ。もう一度行ってくる。タクトさん、攻撃を回避できました。敵仲だ。やりますね。当たったか。さあ次行くよ。回避されました。シャープシュー、いい感じにやりたまってきたよ。タクト、前段発射の許可を。よし来た、タクト。ハーベスター、目標からの攻撃をかわしました。敵を倒しましたよ。レーダーに反応あり。行くわよ。タクト、焦ったら負けだよ。冷静に指揮しておくれ。言われなくても分かってるわ。ハーベスター、了解。よし、かわした。狙いが単純なんだよ。タクトさん、何が何でも包囲網を突破してみせます。よし、回避した。だんだん敵のパターンが読めてきたよ。了解、あんたを信じるよ。よし、かわした。狙いが単純なんだよ。来たわよ。分かったわ、タクト。これで決まりよ。アンタークラー。攻撃を回避します。弾幕をそろそろエネルギーの補給が必要そうだよ。攻撃に成功したよ。敵が止まって見えるね。命中です。中この調子で頑張ります。よし来た、タクト。タクト、焦ったら負けだよ。冷静に指揮しておくれ。了解。そろそろエネルギーの補給が必要そうだよ。敵を見つけました。行ってきます、タクトさん。よし来た、タクト。あの弾幕をかわした。ながらやるね。わかったわ、タクト。見えた。行くわよ、カンフーファイター。了解。行動を開始します。よし、回避した。だんだん敵のパターンが読めてきてる。回避されました。敵の攻撃も倒したことないわね。見ました。簡単に避けちゃった。私撃墜しましたよ。敵に回避されました。一番機、目標へ向かいます。逃がさないんだから。狙いがそれました。今度こそは代理ましょう、ダックス。白き月、着弾を確認。攻撃成功です。補給に戻ってもいい？どんなにたくさんの敵に囲まれても必ず突破してみせを仕掛けてきます。今なら最高の攻撃ができそうです。攻撃回避したわ。機動力が違うのよ。機動力が。人間らしい心を持つことが愚かだというのなら、私は愚か者で結構です。2番機、攻撃を始めるわ。エネルギーが減ってきたわね。補給に戻ってもいい？タクトさん、任せてください。私まだまだ戦えます。敵に回避されました。そんな攻撃当たるもんですか。一番機、だんだんエネルギーが低下してきました。
ルシャーティさんを助けてあげられたら、あんなこと許せません。攻撃回避したわ。機動力が違うのよ、機動力が。分かったわ、タクト。よし、直撃したわ。フェイトダード。いい攻撃です。ヒッツ、フェイトダード。タクト、私はまだまだいけるわ。もっと敵を回していいわよ。敵に回避されました。目標沈黙、進路クリア。よし、今のうちに急いで離脱だ。了解、エンジン全速。は、前方に新たな敵へあり。また増援か。クソ、何としても逃げ切れ。攻撃来ます。大丈夫か。はい、なんとか。右舷被弾、 C ブロック中破、火災発生、各駅閉じます。損傷率 45%、 危険領域です。損傷が激しい箇所にシールドを集中させろ。5から9エリアまではもうダメだ。乗組員の避難を確認したい。船体から切り離せ。一応生きてるよ。けど、さすがにやばいね。もう機体がガタガタさ。私もアンカークローを片方持ってかれたわ。エネルギーもあんまり残ってないし。ラッキースターのエネルギーがもうほとんどありません。推進機関に異常発生、スピードが上がりません。ダメです、修復が追いつきません。いかん、エンジェル隊の士気が低下している。なんとかできないのか、タクト。お前でもダメってことなのか、師匠。こんな時にミントさんがいてくれたら。絶対何とかしてくれるのに。鉄管手法来ます。右舷回答、いつでも避けろ。間に合いません、直撃します。七時方向より多数の艦隊接近。また増援か。奴ら一体どれだけの戦力を用意してるんだ。弱気なことをお言いでないよ。タクトさんらしくありません。よく見なさいよタクト。増援は増援でも、あれは、新手の艦隊の所属確認。第三方面軍第11艦隊、味方です。なんだと？友軍から通信です。こちら第11艦隊機関、ペンローズ。エルシオール、ご無事ですか？ルフト将軍の命により参上しました。白き月からおおよその進路をお聞きし、急ぎ駆けつけた次第であります。そうか、
ルフト将軍が派遣してくださった援軍か。それにシャトヤン様も。光栄であります。ここは我々に任せて交代してください。では。第11艦隊バルファスク艦隊と交戦開始。押してます。よし、今のうちに撤退だ。はい。しかしルフト将軍の言っていた増援艦隊がこんなにも早く来てくれるとはな。なあ、不甲斐ない気もするが、正直助かった。バルファスク艦隊撤退していきます。やったー、私たち助かったんですね。よしとくれよ礼なんて。正直礼を言われると辛いのさ。ごめんなさい、エルシオールにいっぱい傷をつけちゃいました。私たちが不甲斐ないばっかりに。申し訳ありません。私はまだまだ未熟です。すまない、私らだけじゃミントの穴を埋められなかったよ。了解。お前もよくやったぞ、タクト。お前の指揮がなければ増援が来るまで持たなかった。気休めなものか。お前はお前ができる限りのことをやり遂げた。そのことに間違いはない。タクト、少し休め、タクト。ミントのこともあって、お前は今疲れ切ってる。あとは俺に任せろ。ああ。進路ブリス星系、これより、白き月に帰還する。
なんだ、もう起きたのか。なあ、突貫作業で修理を終わらせた。おかげで、もうすぐ白き月だ。あいつらも疲れているようだったから、全員休みを取らせた。あいつらだけじゃないさ。エンジェル隊も、他の乗組員たちもよくやってくれた。もちろん、お前もな。いや、いい。白き月に着いたら、休ませてもらうさ。なんだ？急に改まって。なんか悪いものでも食ったか？よせよ。俺には俺の、お前にはお前の役割があるっていうだけだろ。少なくとも俺には、エンジェル隊やブリッジの連中とヘラヘラ笑って無駄話をする、なんて付き合い方はできないしな。ん？なんでそこでアルモが出てくるんだ？少しは元気も出てきたようだな。ああ、お前はそれでいい。そうだな。たまには任せるとするか。おかえり。うん、まあね。それにしてもヘルシオールも紋章機も随分派手にやられたみたいね。そうみたいね。でもまあ仕方ないわ。今回は相手が一枚上手だったみたいだし、命があっただけでもよしとしなさい。何よ、そのありえないものでも見つけたかのような意外そうな顔は。私ですら出し抜かれた相手なんだもの。あんたにしては上出来なくらいなんじゃない？え？ああ、うん、ミントなら、ちゃんと目を覚ましたわ。一応。それなんだけど。今、ミントが目を覚ましたって聞こえたけど、本当なの？ええ、本当よ。よかったー。ほっとしました。ありがとうよ、ノア。それで、ミント先輩は今どちらに？お見舞いに伺いたいのですが。お見舞いね。果たして本人が何と言うやら。それってどういうことよ。
ミント、私たちに会ってくれないんですか？どういうことなのか、きっぱりと話してもらおうじゃないか。別に隠すつもりはないわよ。というか、そもそも隠しきれるわけないのよね。何ブツブツ言ってるの？ますます何のことやらわからないのですが。すぐにわかるわよ。困りましたわ。皆さんが戻ってらっしゃいました。私、どうしたら。聞こえたんですね。よかった。私空耳かと思って。私にも聞こえました。私もよ。私もさ。けどなんか妙だね。何よそれ。それじゃまるでテレパシーみたいじゃない。まあそれに近い感じかしらね。早くエルシオールの私の部屋に戻らなければ。私もうこれ以上耐えられません。エルシオールへ入って行かれました。どういうことだい今のは。そんなことより追いかけましょう。なんだか気になるもの。うん、わかった。そいつが賢明だね。行くよみんな。ことよ。さっきも言ったけど、隠すつもりはないわ。ミントが部屋を脱走したせいで順序は狂ったけど、説明するわね。目が覚めたのはいいんだけど、その時ちょっとばかり厄介な問題が発覚したのよ。さっきあんたたちが聞いたミントの声は耳から入ったものじゃない。あんたたちの頭に直接入ってるの。要するに逆テレパシーね。人の心が聞こえるのではなく、自分の思っていることが他者へ勝手に伝わってしまうってこと。そう。今やミントの心の内は
周囲に筒抜けってわけ。隠すことなど絶対にできないわ。マイヤーズ司令、ミントは今。そうですか。エルシオールのミントの部屋は超一級の精神波遮断装置でできてるものね。今の彼女にとって唯一安らげる自分の城なわけだし、まあ出てこないのも無理はないわね。あの部屋の精神波遮断装置は白き月のそれよりも高性能ですから。こっちの遮断装置じゃ遮断しきれなかったから、ミントも必死だったんでしょ。だけど他人の精神波を遮断するための部屋を、まさか自分の精神波を遮断するために使うなんて、ちょっと皮肉よね。どうもこうもミントが目覚めた瞬間、その心の声が白き月中に広まったのよ。その時のミントのパニックぶりときたら、筆舌に尽くしがたいものがあったわね。心の内に閉ざしている声が手当たり次第に広まっては、強行状態に陥るのも無理はありません。で、その顛末はあんたも見たでしょ。マイヤーズ司令にミントのことを任されながらこのようなことになってしまい、本当に申し訳ありません。おおよそではありますが、推測はついております。そもそもの発端は、ヴァインが紋章機に施した細工よ。正確なところはまだ調査中だけど、あれは単に機体のコントロールを失わせるだけの細工じゃなかったの。操縦不能にすると同時に、ヘイローシステムを暴走させて、パイロットの精神に大きな負荷がかかるようにしてあったのよ。いいえ、それだけであれば、あそこまでひどい状態にはならなかったでしょう。ミントの思考が、すべて筒抜けになってしまったそのわけは。それは、マイヤーズ司令には申し上げにくいのですが、その…ああ、もうまどろっこしい。いいわ、私から言ってあげる。少し調べさせてもらったんだけど、あんたたち、最近うまくいってなかったんだって？どうなの？事実だけを答えて。それが、あの症状のもう一つの原因にして、一番大きな要因よ。二人の間での意思の疎通や理解の乱れ、そこから生じた不安や不信やストレス。そういったものが、異常を期待したヘイローの中でぶつかり合い、変質し、一つの形となって逆流してきた。そうして結果、ミントの頭の中身は全て筒抜けになってしまったのよ。
隠そうとしても無駄に終わり、全てが伝わってしまう。ただし、その対象はタクトだけでなく、自分以外の全て。ある意味では、タクトが望んだ状況と言えなくもない。どう？けど、実際はそんなに都合よくはいかなかった。そしてミントは、筒抜けになる自分の思考に怯え、殻の中に閉じこもった。つまりは、そういうことよ。マイアーズ司令。落ち込むのは勝手だけど、これからどうするの？あんたに対する愛情は、ミントが紋章機を操るためのテンションを高める原動力でもあったのよ。けど、そのテンションを高めることなど、今のミントには到底期待できないわ。なんと言っても今のミントは、あんたへの愛情どころか、自分の心すらも騙しているんだからね。そんな状態で、以前ほどの高いテンションを発揮できるわけがない。いいとこ、他の5人の平均値と同等か、それ以下ね。はっきり言って、戦力としては。タクト？あなたならそうおっしゃるだろうと思っていました。私もその意見に賛成です。まあ、やむを得ないわね。直せる見込みがないわけでもないんだけどね。ええ。簡単よ。ヘイローによって生じた異常は、ヘイローでしか解消できない。つまり、彼女と、彼女のテンションの源であるマイアーズ司令。あなた方二人をヘイローに接続し、心を同調させるのです。そうすれば、今起きている障害は取り除かれることでしょう。理論上はこれで OK なはずよ。残念だけど、実現不可能なのよ。少なくとも今はね。ぬか喜びさせちゃったみたいで悪かったわね。でもこれは本当のことなの。二人分の精神を完全にリンクさせるには、複座式のようにあらかじめそういう目的で作られたヘイローでないと無理なの。そして、唯一の複座式の紋章機は、はい、白き月には存在しません。あんたにできる？一度は逃げられ、叩きのめされた相手から7番機を取り返すことが。